はい、皆さんこんにちは、三平です。大相撲秋場所3日目を振り返っていただきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、3日目ですね。はい、今日はなんとですね、注目の一番、なんといっても北勝富士ですね。北勝富士関もなんと三大関撃破というね、まあ非常に大きなニュースがありましたけども、まあいや、北勝富士も強くなりましたよね。はい、まあなんて言ったって八角理事長の弟子ですからね。はい、とは言いつつも朝乃山ですね。朝乃山はちょっと今日は負けてしまいましたけども、まあ明日からね、まあ巻き返してくれるんじゃないかと思います。はい、貴景勝関もですね、まあ徐々に徐々に星を伸ばしていってますけども、まあ角番脱出まであと6勝というわけでございますけども、貴景勝もくじけず、まあ、最後まで頑張ってもらいたいなと思います。もう大関陣誰かがね、まあ優勝してほしいなって思っています。はい、って言ってもですね、豊昇龍関は残念ながら今日は負けてしまいましたけども、そうですね、はい、今日は翔猿戦でしたよね。はい、翔猿戦で負けてしまいました。はい、錦木もですね、錦木は強かったですよね。はい、まあ、大栄翔もまあ相撲内容自体はまあ悪くはないんですけどね、まあ大関取りに関してはまあまだまだ遠いんじゃないかと思いますね。まあ定かだけ審判部長の判断ですけどね。はい、続いて、こんなところですかね。はい、三大関陣頑張ってもらいたいなと思います。はい、ではですね、まあ、残念ながら早くも3日目で早くも役力士全員が全勝が消えたというわけで、まあ、非常に残念ですけどね。まあ結果はなんでね、まあ仕方ないことですけどもね、まあそれだけ、まあそれでも頑張ってる方ですから。はい、まあさすがに全勝までは無理だけども、まあ徐々に星を伸ばして、今後ごスタミナつけて頑張ってもらいたいところですよね。はい、続いてここで柔道の話題に入ります。まあ、柔道に関してはまだ語っていなかったんですが、重量に関しての、まあ、相撲内容を振り返ると思います。まず新重量大の里ですね。大の里も強くなりましたよね。元学生横綱ですからね、まあ、その功績もあって多分プロでもその実力差があって、まあ、今場所につなげたんじゃないかなと思います。新十両場所につながってきたんじゃないかと思います。はい、今日はですね、まあ、島の海戦でしたけども、まあ、大先輩を撃破して3連勝といたしました。大の里も頑張ってもらいたいところですね。はい、大の里もですね、身長192センチ、体重176キロと恵まれた体型で生かした相撲をですね、今後、まあ、プロでも生かしてほしいなと思います。続いて天正鵬ですね。天正鵬も、まあ、なかなか強くなりましたよね。なんて言ったって元横綱白鵬の弟子ですからね。まあ天正鵬も幕下時代は、まあ、まあまあでしたけどね、まあ新十両になってからは。
強くなりましたよね。はい、さすが稽古の成果だと思います。天正鵬はですね、まあ、白鵬鵬の一つ先輩ということに先輩に当たりますが、まあ、出世が早かったのはね、一つ後輩の白鵬鵬が幕内に上がったというわけでございますが、白鵬鵬は、まあ、報道でもあります通り今場所残念ながら休場というわけで、左肩の悪化ですね、3ヶ月以上の、まあ、診断書が言い渡されたというわけですね。まあ、年内復帰はおそらくないかと思います。まあ、初場所以降ですかね、初場所以降お強い姿で、まあ、頑張って帰ってきてほしいなと思います。はい、ここでですね、まだ優勝予想については、まあ、後日、まあ、私三平から言いますけども、まあまあ、今場所の相撲内容あと12日間楽しみに臨んでいましょう。はい、幕内でもですね、まあ、誰が優勝するかは分からない本場所ですが、まあ、楽しみに臨んでいましょう。はい、てなわけで今回の動画は3日目について語りました。まあ、本場所期間中はね、基本的には、まあ、チャンネルのプロフィールも書いて記載されている通り、本場所中は基本的に15日間毎日動画を投稿いたします。はい、その他についてもですね、まあ、いろいろ投稿しますけども、まあ、本場所中はですね、こうやって大相撲についての語りをしたいと思います。はい、以上となりますかね。はい、以上になります。はい、今回はこれで失礼いたします。また明日の動画でお会いしましょう。はい、三平でございました。はい、ありがとうございました。失礼いたします。